皆さんこんにちは。 WBC2023 日本が快進撃を進めている中で最も人気になったと言っても過言ではない選手がいます。ラーズ・ヌートバー選手です。あっという間に日本人の心をつかんだ彼、プレーで貢献していることはもちろんですが、その愛らしい笑顔やあのたくましい体格からは想像できないような可愛らしい一面が魅力で、一気に注目選手となりました。そしてヌートバー選手、なんと10年以上交際を続けている女性がいるのです。今回はそんな好感度が場外まで伸びる勢いのヌートバー選手と彼女の結婚の可能性や馴れ初めについて調査しました。最後までご視聴よろしくお願いします。まずヌートバー選手について改めて紹介させてください。1997年9月8日生まれの現在25歳です。年齢は意外でした。大谷選手の方が3つも上なんですね。出身はアメリカ合衆国カリフォルニア州エルセグンド、そしてメジャーのセントルイスカージナルスに所属。身長190cm の大型ルーキーです。ヌートバー選手は2018年の MLB ドラフトでカージナルスから指名を受けた外野手で、2021年に MLB デビューしました。過去2シーズンで成長を見せ、将来有望な選手として注目されています。しかしなぜヌートバー選手が日本代表入りを果たしたのでしょうか。それについてベースポーツ専門局 FOX スポーツのアナリストベン・バーランダー氏が出演するポッドキャスト番組で語りました。ヌートバー選手は野球一家に生まれ、家族全員が野球やソフトボールに親しんでいたという背景から、日本という野球文化に対する特別な思い入れがあったようです。ヌートバー選手本人が日本が好きだったとしても、日本国籍でもなく海外のメジャーリーガーがなぜ急に日本代表になれたのか今更聞けない理由ですが、それは WBC の出場資格というものが7つあり、うち2つをヌートバー選手が満たしているからなのです。親のどちらかが当該国の国籍を持っている、親のどちらかが当該国で出生している、以上の2点です。ヌートバー選手の母親が日本人のためこの2つを満たすことができ、今回の WBC から出場ができたということになります。ヌートバー選手は母親久美子さんが日本生まれ日本育ちのため、幼少期から野球に親しんでいました。母親の影響でヌートバー選手は日本の高校野球に触れ、甲子園のトーナメントを見ることもあったそうです。ハンカチ王子こと斎藤佑樹さんと交流も、現役時代に交流があったようですね。さてここからはヌートバー選手のお相手についてですが、ヌートバー選手にはなんと11年間交際を続けている恋人がいることが明らかになりました。数字だけで計算すると、15歳から交際をしている相手と25歳になった現在もお付き合いをされているということです。この事実だけでも好感度ガリです。お相手はロサンゼルスの高校の同級生で、名前はスサナカリッシュさんです。1997年5月7日生まれの現在24歳。彼女は2020年にカリフォルニア大学で神経生物学、生理学、行動学の学士号を取得し、ケック大学院で医師助手の資格を取得しました。現在は医療関係の仕事に従事しており、才色兼備の素敵な女性です。一方ヌートバー選手は2018年にメジャーリーグのセントルイスカージナルスに入団しており、彼女とは遠距離恋愛を続けています。2人はヌートバー選手がプロ入り後すれ違いがあった時期もありましたが、11年間の長い交際を続けています。ヌートバー選手の母親が自身の Facebook に投稿したカップルとのスリーショット写真には、スサナさんとのツーショット写真も含まれており、家族公認の仲であることがうかがえます。余談ですが、ヌートバー選手の可愛いエピソードがあり、高校生の時友人から関係がスタートした2人は、友人ではなく恋人に発展した際に、あまりにも嬉しかったヌートバー選手が自身の Facebook にツーショット写真を投稿した際に、スサナと結婚したと投稿しています。もちろん結婚というのは冗談でしょうが、ヌートバー選手なりの真剣な交際宣言だったようです。15歳の大胆なプロポーズにも匹敵するような行動に、可愛らしさが本塁打クラスです。そして周囲からは2人が婚約していると見られています。
ヌートバー選手は所属チームでもレギュラーの座を掴んでおり、年俸も1億円前後と言われています。今後の活躍次第で年俸が跳ね上がる可能性があるため、収入面の不安もなくなってきています。2人のゴールインが近いと見る関係者もいます。具体的な結婚の時期については明らかになっていませんが、しかし今年でメジャー3年目になり、 WBC で日本代表になるなど順調にキャリアを重ねているため、シーズン終了後に結婚ということも十分にありえます。今後の2人の動向から目が離せませんね。最後にヌートバー選手についてもう少しだけ紹介します。声援ヌーイング、攻守にわたるプレーで注目を集め、明るく陽気な人柄でヌートバー選手の人気は急上昇中ですが、打席に立つと観客からはヌーという声援が湧き起こり、打撃でもチャンスを作っているヌートバー選手ですが、米スポーツ専門局 FOX は中継映像で客席のファンをアップで映したのです。ユニークなのは手に持ったスマートフォン、黒い画面にヌーとの赤い文字が流れていました。ヌートバー選手を応援する際の掛け声であるヌーイングを文字にしたユニークな応援だったのです。代表メンバー選出時に栗山監督は、彼と話したらもう 100% 全員が好きになると言い、その言葉は的中したと言われるほど多くの人々を魅了しました。 WBC に参加する前は日本ではほとんど知られていませんでしたが、その活躍により日本中にヌートバーブームが巻き起こり、ペッパーミルの売り上げも急上昇しました。ペッパーミルパフォーマンス、前述でも挙げたペッパーミルですが、ヌートバー選手が出塁後に塁上で行うポーズが胡椒を引くようなポーズからペッパーミルパフォーマンスと呼ばれています。ペッパーミルとは胡椒引きのことで、そこに刃がついていて上部を回すと粉状の胡椒がそこから出てくる道具です。両手を使って胡椒を引くペッパーミルパフォーマンスは、実はヌートバー選手が在籍しているチームカージナルスで行われているものだそうです。でも野球なのになぜ胡椒を引くポーズをするのか。ペッパーミルは英語でペッパーミルとも言いますが、一般的にはペッパーグラインダーと言い、カージナルスではペッパーグラインダーポーズと言われています。このグラインドにはすりつぶす、削る、引くという意味がありますが、その他にコツコツ働く、粘り強くいくといった意味も持っています。そのためペッパーグラインダーポーズはグラインディングイットアウトとペッパーグラインダーを掛け合わせて生まれたポーズだと言われています。また胡椒を引くときにペッパーミルを回すことから、どんどん座席を回して次につなげよう、出塁していこうという意味もあるようです。胡椒を引くパフォーマンスによってコツコツ粘り強く頑張ろう、出塁していこうといったメッセージを送り、チームみんなの士気を高めているんですね。ヌートバー選手を中心に良いプレーがあった時には、他の選手たちもペッパーグラインダーポーズをするようになり、2022年のシーズンにカージナルスで大流行しました。9月のヌートバー選手の誕生日にはチームメイトから大きな胡椒引きが贈られ、ヌートバー選手が試合中のベンチで回してチームメイトの活躍を称えているそうです。ヌートバー選手は WBC の日本代表として合流し、大きな戦力となり活躍しています。ペッパーミルパフォーマンスなどで日本人の心もつかみ、すっかり人気者になりました。彼はカージナルスの投手としてプレーし、2018年にメジャーデビュー。高校時代から交際している恋人がおり、11年間にわたって遠距離恋愛を続けています。彼女との結婚がいつになるのかも注目されます。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれたら嬉しいです。チャンネル登録、高評価もお願いします。それではまた。